2番ホーム金山方面名城線右回りが参ります。黄色い線までお下がりください。次は天満町お菓子の亀屋義弘本店土地建物売買の丸太不動産方面が次でお降りください。
京線、JR 線、名鉄線ご利用の方はお乗り換えです。低診医療認定、白内障手術実施の名古屋アイクリニック方面はお乗りください。Passengers bound for Kibino and Nagoya-ko, please transfer to the Mako line, platform 2. ご乗車ありがとうございました。金山です。お忘れ物のないようご注意があります。エスカレーターご利用のお客様は立ち止まってご利用ください。事故防止のためご協力よろしくお願いいたします。ご注意ください。お降りのお客様を利用したら室の奥までお入りください。みんなの時間を使ってください。まもなくお始まります。室の奥までお入りください。まもなく扉が閉まります。扉が閉まります。ご注意ください。閉まります。閉まります。閉まります。本日は市営地下鉄名城線をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は栄大曽根方面名城線右曲がりです。次は東出口の6チャンネル0テレ愛知産業大学工業高等学校方面は次でお降りください。乗車でございます。この電車はですね、大阪の運転士1人、車掌ご利用です。次は上前津、鶴舞線ご利用の方はお乗り換えです。事務用品の栗田商会、IC 製機のネットショールーム、アスリート名古屋方面は次でお降りください。名城線、名東線です。Please change seats to my line.